はい、じゃあ、6分の1公式を具体的な練習問題移りましょう。10ページですね。はい、問題は、すみません、9ページです。二次関数がマイナス x の2乗プラス 3x プラス2っていうのがあって、で直線 gx、x-1 っていうのが交わってると。で今、交わりの解、交点の解っていうのはもうちょっと今求めておいて、マイナス1と3で解を持ってると。で、この時の囲まれる面積 S っていうのを求めるわけですね。ということで、求める面積 S っていうのは、初めですから丁寧にマイナス1からインテグラルのマイナス1から3までの上引く下で、上が fx マイナスで下が gx との積分と。はい。で、ガチャガチャ書いてもいいんですが、まだ意味で因数分解と。この二次関数と直線っていうのは x イコールマイナス1と x イコール3っていうのを解に持つわけですよね。ということは、マイナス1と3を因数に持つ。ということで、このように因数分解できると。確かにこれ、マイナス x イコールマイナス1、x イコール3を解に持つような因数分解の形ですよね。で、注意しないといけないのが、この頭の係数と。fx っていうのは、マイナス x の2乗で、マイナス1があるわけですね。ということで、これマイナス1が出てくると。元に戻らなきゃいけないから、ここちょっと省略してしまったんですが、一回書いてみて、これとこれがもっと戻るようにと思ってもらってやればいいんですけど。で、マイナスときて、で、ちょうどここの解がそのままインテグラルの中身に入っているとき、さっきの消してしまったんですが、求める面積っていうのは6分の1公式を使うと6分の1かける今2次の係数が1、マイナスこの前に出たとしてで1でベータ引くアルファの3乗と3マイナスマイナス1の3乗ということで、4の3乗で3分の32と。はい、で続いてもう一個、今度は10ページの真ん中の問題ですね。二次関数 2x の2乗 fx2x の2乗マイナス 2x マイナス4と gx マイナス x の2乗プラス x プラス2っていうのが2つの解を持っていると。でこれを今ちょっと求めれたものとして x イコールマイナス、もちろん連立してたら解けばいいだけですからね。マイナス1と x イコール2と。でもう一個です。もう一個丁寧にいきましょう。求める面積 S っていうのがマイナス1から2までの今度上引く下、この gx ですね。上が gx マイナス fx の積分と。でガチャガチャ展開するんじゃなくて意味で因数分解と。x イコールマイナス1、x イコール2を解に持つということは、こいつらを因数に持つと。ということで、x プラス1の x マイナス2と。できて、ただし、2次の係数に注意せよと。どうなんですか？この場合は、gx がマイナス1、で、fx マイナス x の2乗のマイナス1、で、fx が 2x2 乗の2っていうのがあるから、マイナス1引く2でマイナス3と。ということで、マイナス3が出てくるわけですね。ほら、確かに絶対マイナスが出てきますよね。初めに6分の1公式で、マイナスがこの場合、絶対左側に出てくるっていうのは覚えてるでしょうか。こんな感じで絶対マイナスがこっちに出てくるんですね。で、インテグラルのやつがそのまま解になって同じ時6分の1公式が使えて求める面積が6分の1で2次の係数が3でベータ引くアルファの3乗と
2引くマイナス1の3乗ということで、これが3の3乗で、2分の27、2分の27と。な感じで。よく6分の1公式が使えるけど、この A のやつ、ここ2の係数を忘れる方が多いんですね。本当忘れないように注意しながらやってください。ということで、そうですね。もうちょっと頑張って。ちょっとテキストを見ながら10ページに書いてあるんですが、大事なのは2つの一般に一番10ページの左側から一般に2次関数の直線が交わり囲まれる面積 S はって書いてありますが、6分の1と2次の係数の絶対値の A と積分間の3乗とで求まるんですね。で注意しないといけないのが2次関数と2次関数の場合は6分の1で2次の係数のとこを2次の係数の差で求めるんですね。ということでそれを踏まえてどれだ9ページのこれ9ページの下側ですねやってみましょう。実際のセンターの試験中はどうするかと。2つの解を持つから6分の1で2次の係数がの絶対値が1で積分間がマイナス1から3までですから3引くマイナス1で4の3乗とで3分の32と求めるわけですね。じゃあ10ページの上側やってみましょうか。2次関数と2次関数が交わってる。だから6分の1で2次の係数2つの2次関数だから2次の係数の差が絶対値のマイナス1マイナス1ですね。で積分間がマイナス3からこれがマイナス2かマイナス2までですから1か1の3乗と、で3分の1とでさっきやった消したやつなんですが2次関数と2次関数の問題だ。2つの解を持つから6分の1で2次の係数の差が絶対値の今度マイナス1マイナス2とで積分間がマイナス1から2までということで2マイナスマイナス1で3と3乗とすいません失礼しました。携帯が鳴っちゃいました。ということでハプニングです。これ計算ですから2分の27ともともあるんですね。そんな感じでセンターの試験とではこうするということです。どうですか6分の1公式使えそうですか。